音で溢れている。その何気ない音が突然世界を彩り輝き始める。そんな音を僕は探している。あ、もしもしおばあちゃん。俺だよ俺。ちょっとカバン盗まれたっぽくて会社の書類とかね。バレたらクビかもしれない。どうしたらいいか。この世は音で溢れている。でもほとんどは誰にも気づかれない。僕はそれをただ聞いている。それだけで世界が少し輝いて見える。そんな音を僕は探している。